夜中に何度も目が覚める。原因は、生活要因、夜間頻尿、いびき無呼吸。まずはここを抑えろぜ。寝酒、重い夕食、夕方以降のカフェイン。この、鉄板トリオは途中覚醒の大きな原因だ。今夜はノンアル、軽めの夕食、午後カフェインカットでいけ。トイレで起きるなら、量とタイミングを調整だ。就寝2から3時間前は水分を控えめに、塩分も見直せ。頻回なら泌尿器科に相談だぜ。大いびき、呼吸が止まる、昼に強い眠気。このセットは、睡眠時無呼吸の赤信号だ。検査で早めに見つけて対処しろよ。寝室は暗く静かに涼しく。今夜は画面オフでいこう。まずは、睡眠日誌で見えるかだ。このシリーズは、安眠と安心のヒントを毎回届けるぜ。